魂の価値才能発掘コンサルタント、それからですね2つの著書をお持ちです。僕この一番最初7年ほど前だったんですね。1つ目が、これであなたも10歳若返る主婦業は究極のアンチエイジングというね、こういう本を、7年ほど前に出されて、これちょうどこの頃にね僕ね出会ってるんですね。はい、でそれからですね、3年ほど前にですね魂の才能を知るダイヤモンドメソッド、こういうね、著書を出されてます。そういうね素敵なね、本当に、はるみさんなんですけども、実はねいろんなことをね、紆余曲折しながら、今日はね今が至るということをね話しいただけると思いますよ。はい、ぜひぜひ楽しみにしておいてください。はい、それではですねもう早速はるみちゃんに登場していただきます。はるちゃんよろしくお願いします。あ、よろしく、こんにちは、よろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。久しぶりです。久しぶりですよね、本当にね。はい、もう10年ぐらい前になるのか、7年8年ぐらい前か、もうそれぐらいね、そんなに経ったんですかね。ですよね、まあ、あっという間でございますけどもね。はい、はい、簡単にちょっと本当に簡単で申し訳ないですけど、ちょっと自己紹介を、はい、させてもらったんですけど、はるみちゃんの方からも補足でよろしくお願いします。はい、はい、ありがとうございます。そうですね、まあ、私20歳で結婚してから、まあまあ本当に人生いろいろシンデレラストーリーを描いて結婚したんですけど、まあまあいっぱい本当にこういろんな紆余曲折ありまして、でまあ本当人生がもうどん底に落ちたんじゃないかぐらいな感じのことがいっぱいあったんですね。でその中で、まあ、自分と本当に向き合わざるを得ない状況になりまして、それでまあ自分と対峙していくというか、自分の心と対話していくみたいなことをずっとやっていく中で、いろいろこう自分ってこういうものなんだとか、人はこういうものなんだっていうのが同時にこう分かるようになってきて、でそれと同時に何かこう相談を受けることがすごく多くなったんですね。で、もうそうなんだったらもっともっとなんか教えてほしいみたいな話になって、でまあお役に立つならということで、いろいろこうそれをメソッド化していったっていう、そしてまあ今に至るという感じなんですけれど、はい。でも一番最初の頃に出会った頃は普通の、まあ主婦、まあ普通のって申し訳ないですけど、まあ、本当にそこからのねいろんな物語があると思うんですね。今日ご視聴いただいている方も、まあ女性の方がほとんどです。まあただかといって、まあ僕の個人のタイムラインでも流れているので、まあ男性の方ね、特にね奥さんをお持ち、子育て一緒にね頑張られてるとか、嫁姑の問題にちょっと頭悩んでるね、悩ましてる男の人もよく分かりません。まあいろんな問題があると思うんです、家庭の中で。そういうことでちょっとまあ体験されたこと、はい、本出されるまでに至った、ね、経緯がいろいろあったと思いますけど、はるみちゃんもね、最初の本の方ですかね、最初の本ね、はいはい、最初の本ちょっと、あ、はい、お願いします。最初の本どんなんだったっけな。はい、主婦業は究極のアンチエイジングですね。それをちょっと出そうと思って、はいはい、ありがとうございます。まあ一番最初結婚してすぐに、まあ、嫁姑問題っていうんですかね、まあ巷によくある嫁姑戦争みたいなのが始まったんですけれど、でその中でやっぱりこう今まで同居してなかったのにいきなり同居することになって、でまあうまくいかないで、出産も同時だったので、まあいろんな自分もこう神経質になっていたりとかっていうので、まあどんどんうまくいかなくなっていく。でもう家庭の中が一気になんかこう冷戦状態みたいな、家庭内別居みたいな感じになってしまっていてっていうことと、それとかあと、まあ人間関係でそのママ友とのこととかっていうこともなんかうまくいかなくなったりとかっていうのが一気にこうバーッとこう押し寄せてきたっていう感じだったんですね。でその中で子供、生まれたての子供がアトピーになるんですよ。でアトピー、まあアトピーの子をお持ちのお母さんわかると思うんですけども、大変なんですよね。なんかこうむずがゆったりぐずったりとか、かゆくなったりとか、食事療法をしたりとか、なんかいろいろ病院行ったりとか薬塗ったりとか、まあ、全然治らなかったっていうところから始まるんですけど、で実はアトピーって家庭の中のこう人間関係のこうごたごただったりトラブルなんかが結構赤ちゃんに影響するんだっていうのをある時に知って、で私は母乳で育ててたので、特にやっぱり母親の精神状態がすぐに母乳に現れるっていうことを知って、これは私のせいなのかっていう
もううちの子だけがこんなかわいそうな目にと思ってたのが実は私の責任だったっていうことになって、っていうことは自分を見直して自分を変えていかなきゃいけないっていう、もう怒り狂ったりとか、もう自分から笑顔もなくなったりとかっていう生活をしてましたので、あ、もうこれはやっぱり家庭の中の光っていうか、そういうものを取り戻さなきゃいけないみたいな、うんうんうん、まあ、そのためにはもう自分自身が変わるしかないっていうので、うんうん、自分自身を変えるっていうところで、こう、まあ、もう失点抜刀しながら努力をしていったっていう感じだ、そこからスタートしていったんですけどね、うんうんうん、結局自分が変わることで人が変わる、お姑さんが変わったり主人が変わったりで、子供のアトピーも治ってしまったっていういろんな奇跡があって、あ、本当に自分の心を変えただけなのにこんなにも変わるのかっていう、もうそこからがスタートなんですけど、すべてはやっぱり物事って偶然じゃなくて、いろいろやっぱり自分自身にも学びがあるし、まあ合わせ鏡ってよく言いますけど、はいはいはい、まあ、それを目の当たりにしたっていうことの失敗談がずらずらずらっとその本に書いてあるんですね。うん、それがちょうど7年ほど前ですよね。あの、今ちょっとシェアさせてもらう出版社がこちらね。はい、あのちょうどこの時に、あ、主婦業は究極のアンチエイジングというすごい素晴らしい言葉やなっていうメッセージ性があったと思ったんですよ、はいはい、でこれであなたも10歳を書かれて、で普通の美容っぽいイメージで僕は捉えかけたんですけど、はいはい、実はその、ね、はい、心の持ち方であるとか、はい、まあ、その主婦業としてのそのアンチエイジングっていうね、今言われましたけども、はいはい、これ書かれた時って結構いろいろとあったんですよね。だからそうなんです。で、あの、なぜこの題名にしたかっていうと、うんうん、その最初 その悩んでたりとかしてた時って、やっぱり私20歳で結婚したんですね。で、まあ、若いと思うんですよ、若い方だと思うんですね、20歳で結婚して ね、はいはい、友達はまだ学生だったり社会人だったりして話も合わないみたいな、うん、だけど多分一番その悩んでた時、自分自身を、例えばいろんなことを全部人のせいにしたりとか、もう私自身が一番世界で一番かわいそうな子なんだみたいなね一人のヒロインになってた時って、すごくやっぱりどんどんこう顔つきも変わっていくし、あれなんですけど、で何十年かして本当にいろんな物事が全部自分が変われば変わるんだっていうことを、いろいろその奇跡体験があったりして、で年を取れば取るほど、後谷さんって若いよねって言ってもらうことが多くなったんですよ、うんうん、年齢より若いねって。で、そうかなとかで、自分で分からなかったんですけど、なそういう言葉がすごく多くなって、でな、何美容とかしてんのって言われても、そんなお金かけてないし安い化粧品しかつけてないよみたいな感じだったんですけどでも唯一やってきたことって、自分の心を、まあ、なんか偉そうな言い方かもしれないですけど、自分の心を磨くっていうことだけに、うんうんうん、もうそれをしなければいろんなことが解決できないし、苦しみから逃れられなかったので、もう必死でそれだけに特化してやってたっていうのが、あ、結局心が本当にこう自分自身で変える努力をしていくことで、なんか心がすごく安定して、なんか幸せだなとか楽しいなとか、なんか感謝できるなっていう気持ちになればなるほど、なんか自分が満たされていく、何か物をもらって満たされる感覚っていうよりも、自分の心が満たされていくと同時に、なんかこう若いねって言われることがすごく多くなってきたん で、うん、なるほどね、で、やっぱり、うん、あの若いなって思う人ってみんな心美しい人がすごく多かったので、はいはいはい、本当にやっぱり内面だけじゃなくて、ヒデさんみたいな本当にこうデカ面の、うん、本当にちょっとしただけで女性ってすごく若くなったり、うん、外から入ることで内面も変わったりとかってありますよね。だから両方が内面も外面もちょっとこう努力するだけで、はいはいはい、本当に女性ってなんか生き生きとして、こうあの造形とは別にねもちろん年は取ってきますけど、でもやっぱりそれでキラキラ輝いていくことが、なんか若く見える秘訣なのかなっていうので、これは究極のアンチエンジングっていうのを見させていただいたんですよ。そうですよね。そうそう、だからこのこう掃除をしてるとか、はい、専業主婦とか、まあ、あの専業主婦も大きな仕事ってね、僕らも、はいはい、昔はね、でもそんな言われ方せんかったけどね、なんか女性の方もあの家でちゃんと仕事してた、仕事っていうかな、その主婦業してたらいいよみたいな、そういうね、お嫁さん的な考え方もあったと思うんですけども、はい、まあでもそれをこうあえてその考え方一つ自分を向き合って、あのはるみちゃんみたいに、その全てのことがあの自分のためにやったら自分も若くなるみたいな感じで、うん、
ですよね、これ、要はね。そうですね。だけど、あの、ビフォーアフターの写真を見せてあげたいぐらいですけども、年を聞くのも失礼だけど、まあ僕はある程度の年齢知ってるんで、はいはい、視聴者の方に言えませんけど、はいはい、まあ自分から言ってくれてもいいけど、まあ二十歳で結婚されて、で、すっごい今こうやっていろんな転機があって、まあ嫁姑の問題もいろいろあって、乗り越えてきていろいろあってですもんね。だからそれなりの年齢はまあもちろん、言ってると思いますし、はい、もうね、今ね、お恥ずかしいですけど54歳です、ね、いやいやいや、そんな全然わかりませんもんね。本当ですか、ありがとうございます、うん、だからもう100年時代って言われてるから、うん、もうね、まあ、そんなあのはるみちゃんが今いろんなそのコンサルタント、はい、コンサルをされてるんですね。才能発掘コンサルタント、はいはい、だからまあいろんなその、まあ、クライアントさんいらっしゃると思うんですけど、ええ、どんな感じの方がいらっしゃるんですか。でどんなコンサルを、はい、あの経営者の方とかが多いんですけど、うん、まあ、いろんな業種だったり ご自身でやられて先生の方とか、まあ、あの病院の先生も含めてその個人でやられてる方が多いんですけどね、うんうんうん、あのどちらかというとこう例えば自分で起業したりとか何かまあ学校の先生でもそうなんですけど、人のためにとか生徒のためにとか部下のためにとかお客様のためにって、うんうん、そうやって人のためにされている方がほとんどなんですよ、うんうん、なんで人のために人のためにってすごく愛があったり優しさがあったり思いやりがあったり、うん、おもてなしの心って常にこう意識が人の方に向いてる方なんですけど、でも実は優しい方が多いので、うん、本人自身が自分の価値に気づいてない人がすっごく多いんですよ。もうすごく多くて、今までこうやってきて、で、ある程度こう事業で成功されている方でも、自分の例えば、あの、まあ、強みだったり才能っていうものを、なんとなくこう、目に見えるね、例えばちっちゃい時から絵が上手とか、あの、運動ができるとかって、その目に見えたものじゃなくて、内面的な才能を、その人の、まあ、言ってみたら魂の本質部分というか、まあ、ヒデさんとはヒデさんの本当の価値って何っていうのを本人が知らずに生きているんですね。で、そこを知ることによって、その、あ、自分はこういう特質があって、こういう性質があって、こういう価値があるんだって言ったら、それを、その、今のお仕事に生かすことができるんですよ。で、自分の本質を知ると、もうとにかく自分自身が一番輝くんですよね。なんで、それを知らずに、やっぱり人のため、人のためって言って、あの、外に意識が、人に与えることばかりに意識が向いてるんですけど、うん、でも、その与えるのも、やってもやっても、結局、なんとなくこう、頑張りすぎちゃって疲れちゃったりとか、うんうん、本当にこれでいいのかなとか、自分のやり方で人を喜ばせられているんだろうかっていう、本当に真面目で優しい方が多くて、いやいや、実はあなたの中にこんなにもたくさん価値ありますよっていうのを、こうやって掴んでこうどれだってこうどうだってこう見せるみたいな本人に自覚していただくと、さらにその方が輝きを増すし、また自分のあ一番強みここだなっていうのが分かると、それを仕事の中とかに生かすことができるので、さらにその仕事自体の付加価値がもう一度上がるというかね。うん、もう本当に皆さん変わっていくんですよね。これちょっとその今話してる、これ聞いていただいてる方、これ私もちょっとじゃあ見てよってみたいな感じあるから、ちょっとどうぞあのお気軽にコメントくださいねということでね、はい、こういう場合こんなふうに私のこと自分のことこんな思うんだけどみたいなことがあればね、その今日も先ほどちょっとなんかあのコアインキュベーダーだったっけ、はい、そうですね、合ってますよね、要は、はいはい、あのコアの本質の本質の部分をこう付加させるっていう、付加機という、はい、なんかいう話ありますけど、はい、そういう意味なんです、はい、それちょっとあの誰にでもそういう本質、はい、いっぱいいいところを出して、でそれを付加させる、はい、それって、まあ、例えば今日は見ていただいてる方にどんなふうにしたらできるんですか、まあ、僕もやってもらいたいぐらいやけど、ね、もうあのいろんな手法があるんですけど、はいはい、ちょっとあの簡単にヒデさんしますか見ていただいてる方ちょっとこうもう みんな見ていただいてる方も絡んでくださいよ、コメントなんでもね、あの一緒に、はい、例えばあの、うんうん、ヒデさんあの人生の中で出会ってきた、生きてきた中で大好きな人いると思うんですよ、うん、まあたくさんいらっしゃると思うんですけど、一、うん、人だけ選んでいただいていいですか。一人だけ、一人だけです。はいはい、選びました。あ、この人っていう大好きな人いらっしゃいますか、はい、うん、はいはい、その人のどんなところが好きなんですか。
ああ、はいはい。それをちょっと言っていただいていいですか？はい、いくつか箇条、あの箇条書きというか、こんなところあんなところ、あの文章じゃなくて一言でこんなところ、例えば明るいところとか元気なところとか何でもいいんですけど、前見とか何でもいいんですけど、あのね、一番僕にないところがね、はい、僕は心配性なんですよ。はいはい、もずっと心配性だったんです、ずっとね、でも信頼性っていう、ある人はね、信頼性にしなさい、信頼するっていう、はい、だからその僕その一人っていうのはね、ものすごくね、あの、自分にないものを持ってる、こう、うん、おなんていう、安心症っていうかな、心配症じゃなくても安心症、はい、もうどんなことがあっても大丈夫大丈夫みたいな感じの度胸の座った感覚っていうのはすごいなと思うね、はいはい。あ、そこが大好きなんですかね、うんうんうん、安心症とか信頼症ですか、うん、そうそうそう、言葉で言うとそんな感じかな。あ、そんな感じですか、うんうん、もうそこが一番好きなとこですかね、うん、なんか、うん、そうそう、意外とこんなずっと大きいけどどっしり構えてるようだけど両極端なんですよ、ドーンと行く時と、うん、もうちっちゃくこう、大丈夫かなみたいな感じになる時との差が自分の中で一番分かってるから、はいはいはい、もうそれをなんとか、もう何があっても大丈夫ってこう言えるように、はい、ビビらんといけれる、ビビり症かもわからないので、そういうのがない人には憧れるかな、そういうイメージがね、うん、っていうことはですよ、はいはいはい、皆さんも多分これを見ていただいた方もそうだと思うんですけど、ヒデさん自身がすごく人に安心感と信頼感を与えれる人なんですよ。それがヒデさんの魂の本質なんです。おお、それヒデさんのことなんですよ。そうなんや。そうなんですよ。なぜかわかります、そうじゃないと思ってますよね、認識としてはヒデさん、うん、もっと安心とか、もっと自分自身もしたいとか思うもんね、うんうん、ではあのお聞きしますけど、はい、はいはい、怖いよ怖いよ、安心を与えられなかった時の自分、おどおどしてて、人をもっと信頼してあげたらいいのに、人のことをもっと信頼、なんていうんですか、安心させてあげられなかった時の自分に対して、ヒデさん、自分のことどう思いますか？至らんなと思う。至らんなって。あ、ダメだなって。そうね。自己卑下しますよね。うんうん。っていうことは、本来はそれができる人なんですよ。なのにやってない自分だから、責めるんです、自分のことを。ああ。なるほど。ないですか？ああ、ああ、ああ。で、はいはい、じゃあ、もう一つお聞きしますけど、はいはい、ヒデさんが人、例えばヒデさんと関わった方が、あ、ヒデさんと関わったことでもすごく安心できましたとか、うんうん、あ、もうすごくヒデさんに信頼してもらったことで自分の人生変わりましたって、もし言われたら、どんな気持ちですか？もうハッピーハッピー、ハッピーハッピー。いや、そのために生きてるようなもんでもあるから、自分の。あ、そうはね、まあそれはあるかな。それがヒデさんの一番、ヒデさんの魂にとって一番価値があることって思ってることなんですよ。ってことは、そういう魂なんです、ヒデさん自身が。なるほど。で、できるかできないかっていうのは、別問題なんです。はいはいはい、本質はそうなんです。でも私、ヒデさんとね、こうやって長い間、まあ、そんなに毎日とかではなかったですけど、うんうんうん、もう神にね、関わらせていただいて、うんうん、私のがヒデさんに対する印象って、やっぱりこの人信頼できる、うん。ヒデさんといると安心できるっていうイメージすごくありますよ。ヒデさん、自分のこと言ってると思って聞いてたんですけど。なんか嬉しい。そういうふうに言ってもらう、嬉しい。めっちゃ嬉しい。多分ヒデさんのこと大好きな人に聞いてみてください。こんな風に、あの、自分は信頼、自分、あの、ヒデさんは信頼できる人だし安心できる人って、それが本質だって言われたんだけどどう思うって好きな人に聞いてみてください。みんなそう言いますよ。あ、そう、うわー、ちょっと目から鱗かな。やっぱり自分の中でやっぱり気づいてないね。だから、まあ、確かにそういうふうにしてあげたいという気持ちは、願望とかあるし、はい、だからそういう人が先に、はい、大事な人って今言われたけど、はい、おったら そこを比較しながらやっぱり自分で近づこうとするし、はい、うん、なるほどなるほど。なんかだから常にヒデさんの中では、あ、この人と反省させてあげたいなとかっていう気持ちがなんかやっぱある、うん、ある方なんですよ。なるほどね。これ僕
すっごくめちゃくちゃ得した気分に今なってるんやけど、今放送してるの忘れてるんやけど、これ見ていただいてる方もコメントとかでぜひね、なんかそういうの多分ね、僕まあまあどっちかっていうとこうやって人を輝かしたりするという一つのね、はい、メイクもそうですし、はい、メイクを通じて女性をこう輝かすとか、はい、この放送も日本女性を元気にする会っていうのもある種ね、はい、これボランティアでなんかこう、なんかやりたいこと、今やれること、はい、コロナ禍でなんかこう時間があるからね、リアルにセミナーもなくなったから、はい、なんかやっていこうってことをどんどん今配信、発信してるわけですよね、はい、だけどこれが本当にためになってるのかなってやっぱり思うこともあるわけですよ、うん、このぐじゅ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 、ね、だから今それ聞いて すっとなんか、うんうん、楽になったね。だからそれをするためにここに存在してる人ってことなんですよ。だからそれをすればするほどヒデさん自身が輝くんです。もう嬉しくてしょうがないはずなんですよ、それをやってる時って。安心させてあげようとか、人が、ひとしさんに関わった人が安心できましたとかって言ったら、もう嬉しくてご飯も食べなくてもやっちゃうみたいな、寝なくてもやるちゃうみたいな、なんかパソコンでもみたいな、メイクでもっていう。なるほどね。あ、うん、確かにこの放送もね、普通だったらもうこんな8時からって言ったらもう普通はですよ、もう5時6時ぐらいからもう晩ご飯の準備していろいろ食べ、早寝早起きしてるんで最近ね、はいはい、でこの放送が、まあ、唯一今遅いぐらいなんですよ、ちょっとね。だから本当に、親父が、おじんですが、いまだにいろんなことに、あ、これちょっとマサルさん出しますよ名前ね、はい、これ僕の知り合いで、おじんですが、いまだにいろんなことに興味津々で、はい、自身でも呆れるくらい若い頃にもっと何かに役立てればよかったなと、はい、年老いて気づく次第ですがって。あ、素晴らしいじゃないですか。もう思った時から絶対できるので。そうですよね。こういう年齢的には一緒ぐらいなんですよね。うん、はい。うん、年齢関係ないんですよ、自分で気づいてないだけなんですよ、本当にね、うんうん、皆さん、うん、優しかったり愛があったり人のためって思ってる人ほどやっぱり知らなきゃいけないです、自分の心の中にある宝物を、うんうん、知らないですね。もう私その2冊目の本 95% の人が知らなかったっていう題名がついてるんですけど、これですね、はい、ほぼ 100% です、私が今までセッションさせていただいたクライアントさん 100% 知らないです、自分の本質。へー。企業で成功している方もほとんど、私がさせていただいた方は全員知らなかったですね、自分の本質で。一つや二つじゃないんですよ、うんうん、強みとか才能とか本質って、なんか話が上手いとかその表面的なこととかじゃなくて、内面的なその人の価値観なので、うんうん、星の数ほど本当本当にあるんですよ、やればやるほど出てきます。へー。どれだけそれに気づけるかどうかで、気づいたことを生かすからこそ付加価値って上がるんですよ、お仕事。はんはんはん、うん、確かに確かに、うん、それを気づかすまでに、はい、なんかそういうメソッド的なことをね、なんかいろんなメソッド、まあ、ホームページ書かれてますけど、はいはいはい、これはそれはどんな風にして出来上がってっていうか、これはですね、うん、その私がその最初1冊目の本に失敗談いっぱい書いてあるんですけど、うんうんうん、とにかく人生の問題にあって、もう全部人のせい人のせい環境のせい、私は悪くないっていうふうに思ってたところから、あ、もしかしたら全ての出来事を起こしてるのは自分に何か原因があるかもしれないって、こう周りとか人のせいにしてたのを自分の中に原因があるから、ここを取り除く続かない限り、考え方とか捉え方とか自分の行動とかですよね、それを変えない限りいつまでたっても変わらないっていうので、自分とを向き合うっていうことをやってきたんですよ。でそれをやればやるほど、うん、あ、うん、自分のなんていうかな、自分の心を掘り下げることをしてきたんですよね。もう歯を食いしばって自分の嫌な部分と向き合って、こう人のせいにするのって簡単なんですよ、本当本当に簡単なんだけど、自分のせいっていうのをなかなか認めたくないんだけど、でもこれは自分の中にも原因があって、この出来事は自分に何を
学べって言ってるんだろうっていう、そういう視点でこうとにかく自分と向き合うってことを延々とやっていく中で、あ、自分ってこういう性質なんだなとか、自分ってこういう価値があるなとか、なんとなくこう自分を掘り下げた分だけ、なんと周りの人の関わってる人の心の奥まで、 なんとなくこう自分を掘り下げた分だけ人のことも理解できるようになってきたんですね。同時だったんですよ、掘り下げた分だけ。でってことは、この私が自分と向き合って、自分ってなぜここで嫌な気持ちが、なぜここで心が揺れるんだとか、なぜここでこんな怒りの思いが出るんだっていう原因を突き詰めていく方法をメソッド化したんです。それをしていくことによって、私の中の私が一番価値と感じているもの、私が一番要す、ま、究極言ってしまえば私がここに存在している、ここの中に詰まっている価値は何かっていうのを自分で見つけることができたんですね。だからこれを同じ方法を使って、あのクライアントさんを感じなんですよ。はあ、なるほどなるほど。じゃあ僕のさっきの本質っていうのは、まあ一つ、まあ、はい、例で言うとそれ一つっていうことで、はい、まだまだたくさんあるってことです。はい、いろいろ自分の中であります。ものすごい。それは生涯かけて自分の価値に気づいて、それを人のために役に立てなさいよって神様から与えられた宝物だと思ってるんですね。それを総合して個性って思う。個性って呼ぶと思ってるんですよ、うんうんうん、だから個性って例えばなんか、なんかちょっと私あの世間でいう個性とはちょっと捉え方が違うんだと思うんですけど、例えばヒデさんがここに存在しているのは存在するだけの価値があるし、ヒデさんが存在することによって幸せになる人たちがいる、それはヒデさんの何に触れて幸せになるのか、どの部分で幸せになるのかって人それぞれ違うんですけど、だから、気づかなきゃいけないんですよ、自分の価値に本当は、うん、気づけば気づくほど自分自身が輝くので、自分が輝くからこそ人も輝かせられる、自分が全然輝いてない苦しいのに人を幸せにすることはできない、そこもやっぱり一緒だと思うんですね、自分が輝いて人が幸せになった分だけしか人は幸せにできないし、それ一緒だと思うので、だからこそあの日本人ってみんなそうなんですよ。もう戦後教育のあり方でみんな一緒で飛び抜けると変みたいな変わった子とか、なんか病名つけられたりとか、その個性の磨き方っていうのを学校教育で習わないので、だから親自身も知らないし、うんうん、か親もお母さんたちも一生懸命子育てするんだけど、自分と同じ例えば性格とか似たようなタイプだったら分かるんだけど、全く自分と違う子っていうのはなんかもう宇宙人みたいで、どうしていいか分からないみたいな、お母さんです、ね、悩んでる方いっぱい、一生懸命されてるんだけど、でもそれはその子の才能の見つけ方をお母さんも知らないだけなんですよ。お母さんも習ってないし、学校の先生ですら習ってないから、学校の先生すら知らないわけですよね。だからそれが連鎖してるんで、だからこそやっぱこれを生まれた時から知ってればもうなんか天才児が続出するんじゃないかなって、これって日本の宝になるんじゃないかなぐらいに思うんですよね。いやいや、今それ聞いてて本当にそう思いますね。あのちょっとしたことで、子供さんのなんかこうちょっとこう集中力がないっていう人をなんか病名つけたりしてるけど、実はあれすごくいろんな天才的なあれがあるんですってね。要はね、お医者さんがあの理解できないだけですよ。ですよね。いや本当になんかあのそうそうそう、それあんまりこれ詳しくないから言えやんけど、名前が出てけへんから今言われたのそう思いましたわ。で、そうですよ、ま、そうですよね。まあ僕も子育てをして、長女と次女のもう全く性格も違うし、はい、親と3人とも全然違うわけですよ。ね。うん、だからそれも一人一人がまあ素晴らしいと、ね、うん、あの思えるように、まあ、なったんですけどね、はい、その時は なんでこんな真逆なことすんねやみたいなことねずっと思ったことありますね。やっぱり悩んでる人多いと思いますけどね、ですよね、はい、素晴らしいってコメント誰かわからないけどくれてます、うん、はい、もう皆さんに知ってほしいですね。もう生きてる人全員に知ってほしいですね、自分の価値を。自分の価値を皆さん知りたないですか？知りたい人コメントで。知った瞬間ってね、なんかね、あの
高校生の部活のノリみたいになりますよ。もううわーって。はるみちゃんすごい。なんかさっきまでちょっとこうちょっと打ち合わせ軽くしてる時にあのそんなテンション違ったけど、はるみちゃんやっぱり違うね。あのそれこそ自分の価値に気づいてる放送になってますよね。はるみちゃん自身が。私がなんか楽しいんですよ。人の価値をこうあの手品でこうあるじゃないですか。こうなんか旗がバーって出てくるみたいな。出てくる。人の引っ張り出すみたいなそういう役割なんで、私もやっぱりもう出れば出るほどなんかもう私のテンション上がってくるみたいな。はあ。楽しくしょうがないんですよ。これをやってることが。いやでもそれはすごいね。すごい。そこへ行くまでにはでも そんな楽しくて仕方ないっていうところまではやっぱりなかなかたどり着くのは時間かかったんですよ。でも今50分。かかりましたよ。はい、それをちなみにどれぐらいあんまり具体的なこと聞いたらあかん、やっぱりこう急にこうパッとテンションっていうかな、自分がこうピッとこう飛び抜ける時期ってあったんですか。ターニングポイントっていうかな、なんていうやろ。そうですね。あの私例えば嫌いな人とか、まあ、いると思うんですよ。みんな誰でもね、どんな心あったかい人でもやっぱり苦手な人っていると思うんですけど、その自分を見つけてきた分、私人を見るときって、あ、この人のここはすごい苦手、価値観合わないし嫌いとか思っても、だけどこの部分はすごいなっていう見方をいつもしてたんですよ。でもなかなかそういう見方する人いないよって言われて、好きか嫌いかで白黒を分けてしまう。でも私は好き嫌いっていうよりも、この人のこの部分は価値が合わないからちょっと私は合わないけど、この部分はすごいなっていう、いつもそういうその人の中にあるその才能みたいなのも、なんかそういう見る目のフィルターみたいなのがもうなんか自然と出来上がってきてて、でそれが別に当たり前だと思ってたんですよ、自分の中ではね。そういう見方を作ることが別に人と違うと思ってなかったんですけど、それってでもすごいよねってある方に言われて、あ、そういう見方してないんだったら、そういう見方ができるようになって、いろんな人のそういうのが分かるようになれば、あの人間関係うまくいくよなと思ったんですよ。みんなが人間関係でうまくいない、人に何か言われてすごく傷ついたとか、傷つく必要もないんで、価値観はないだけでって、私はそういう捉え方でやってきたんですけど、それで傷ついてる方とか優しい人ってすごく多くて、だから、あ、これをやっぱりもっと広めないといけないなって なんかこうある時に思って、あ、だったらその広めるためにみんなのその才能を引き出すものをちょっとメソッド化しないと、私の中では普通にできてることができないなと思ったんで、それをやろうってある時に思ってやりだしたら、みんな知らなかったんで、もうやってると楽しくなっちゃってどんどんなんか出来上がっちゃったみたいな感じなんですけどね。いや本当にワクワクしてますよね今。いや前にお会いした時よりか、この今聞いてるだけでも今なんかワクワクしますってこうコメントもいただいてますけど、このあの多分今このお顔が出てないのは僕と違う、僕のLINEのタイムラインではない、はい、多分はるみちゃんの方のタイムラインのところの知り合いがコメントをいただいてると思うんで、また一回ちょっとチェックなどしていただいて、このコアインキュベーターのこの説明っていうのをちょっと動画少し見てもらいましょうか。せっかくね、今そんだけちょっと待ってくださいね。その間にあのはるみちゃんの方でせっかくこうこんな感じで今セッションしてる時こんな感じなんですね。はい、そうですね。はい、動画の方をちょっとシェアしてる間にあの音出します。はい、はい、コアインキュベーターとはコア、本質、あなたの本質を、インキュベーターというのは深きっていう意味があるんですね。だからあなたの本質を孵化させるっていう、そういう意味です。
夢や志を持って世の中のためにお役に立ちたいって思っている方にこそ受けていただきたいと思います。特に影響力をお持ちの先生をしている方、コンサルタントの方、そして部下を持ったりする経営者の方、リーダー層の方、お医者さんとか、とにかく多くの方に影響力を持つ方にこそ受けて、その内容を知っていただきたいって思っています。自分の価値が本当に素晴らしいって心から認識できていますか？私が今まで関わった世の中の 9.9 割の方が自分の存在価値が本当に素晴らしいっていうことを心から実感していないんですね。で、それはどういうことかというと、自分の個性っていう最大の資源をが何かっていうのをまず自分自身が認識していないってことなんです。だからこそ自分の価値がたくさんあるのにもかかわらずそれを使いこなせていないわけなんですね。パソコンに例えるとよくわかるんですけど、パソコンには取扱説明書というものがありますよね。そこは辞典のように分厚くて、そこには多くのそのパソコンが持つ機能であるとか、もう最高のその要素がいっぱい書かれているわけです。それを認識するからこそ、多くのものをこう使いこなすことによってよりクオリティの高いものを作品が出来上がったり、時間短縮でいいものを作り上げるっていうことができるわけですよね。それは自分自身も全く同じで、自分自身の取扱説明書の中にあなただけにしかない世界でたった一つの資源っていうのがいくつ書かれているか、それを認識して使いこなすことができているかっていうことなんですね。それができてない方がもう本当に世の中の 9.9 割いるので、とてももったいないことだと私は思っています。だから世の中のために自分を差し出したいって思って頑張っているあなたにこそ、あなた自身のその最高の資質というものをとにかくまずは認識して使いこなしていただきたい。それが本当に幸せに、自分の自信にも自分を許したり、そういうことにつながっていくからなんです。それをやるのがコアインキュベーターの意味であり、私自身の使命だと思っています。はい、なんかすかっこいいですね。この今の、ちょっと待ってください。はい、はい、OK ですね。はい、今のなんかいつの動画、めちゃくちゃかっこいいじゃないですか。もうだいぶ前ですね、あれね。もう 4,5 年ぐらいになるんですかね。はい、でもその深きっていうのいいですよね。この負荷をさせていくっていうね。はい、そういうところにもう行き着いた。もうこれからそれじゃあ、はるみちゃんはそっち側も専門家になっていくような感じですね。もう本当にそうですね。もう楽しくてしょうがないですね。はい、まさるさんがコメントでなんか、はい、これなんて言うんですか、前衛的なこと、はい、CG や、うん、絵画等に興味ありですが、変わり者に見られがちですが、はい、自身の感覚や言い方を変えたくないですが、はい、はい、私がいつもよく相談を受けるんですよ。なんか自分は変わり者だって、で、うん、誰も理解してくれないって言うんですけど、理解して、なんていうかな、自分の身の回りだけで理解してもらうんじゃなくって、もっとその範囲をね、世界中に広げてくださいって言うんですよ。そしたら、うん、理解し合える仲間がいっぱいいますよって。あなたの周りの今の人生の中で、あなたの周り今まで知り合った中にたまたまいなかっただけのことです。必ず理解し合える方がいますから、その人たちを見つける方にエネルギーを使ってください。もう最高ですよ、仲間とつながれたら理解し合える。いいですね。絶対います。そっか、はい、います。なるほどね。確かにね、はい、なんかこう日本の中の、そのもうみんなが一緒みたいな感じのイメージから、はいはい、ああいうデザイナーにも何でもそうです。最初はやっぱりこの学生時代になんかこうのけものにされるぐらい変わり者だって言われてた人が、海外へ出てなんかすごい有名になったりするの多いですもんね。はい、多いです、ね。ま、やっぱりそれだけ、ま、なんていうか、人の影響力を人 に、うん、に影響を与えるぐらいの人って、ヒエラルキーで言ったらやっぱり、うん、
ちょっとなんですよ。そうだね。だから、はいはい、この仲間を身の回りで探そうっていうのは所詮無理な話なんです。少ないんで人口的にこうヒエラルキーの上の方だけのやっぱ影響力とかそういう使命のある方って人口的には少ないんですよ。こう下の方のこういう底辺の人たち、底辺って言ったら言葉が悪いですね、なんかでやっぱ違うんで、少人数しかいないのでもっと視野を広げたら絶対います。でも必ずものすごいつながりができる仲間が絶対います。いやー、松野さん聞きましたか。もう今からまたじゃあそういうふうにして変わり者っていう自分で言ってるけど、それがあの武器やという武器っていうことでね、やっていくと。でも意外とこういうのってまあ確かにあのまあ例えば地元とかこういう近い人ほど、親しい人ほど結構そういうふうに思いがちですよね。家族に大反対されたりね。ああ、そうです、そうです。それはやっぱ親も個性の見抜き方を知らないんですよ。みんな連鎖です、うん、その。なるほど。はい。そしてこの地域もそういう親が集まってるところやから、まああんまり抜きんでることしたらまたそんな言われるし、はい、まあ今こうコロナ禍のも一番そうですよね。一番その人の目を気にして差別とか、はい、そういうものがこう今問題視されてるけど、はい、実はそうですよね。それも日本のね。いいところであり悪いところだよ。いや本当そうなんですよ、もうみんな一緒で安心みたいなね。うんうんうん、いやいやいや、もっと輝かせないとダメです。何しに生まれてきたのっていう感じですよ。本当に生かさないと。はい、はい、マサルさん生かしてください、その武器を。はい、ありがとうございますということで、はい、ありがとうございます。ぜひぜひ、はいね、いやいや本当に短い時間だけど、そうやってこうコメントしたら、まあ、あっという間にこういやあっという間時間経っていきますね、本当にね。まあでもすごいこれあの視聴後でまたあの見返していただいた方でも、はい、これからどんどん発信、そうです、どんどん発信し続けてください。ぜひぜひもう飛び抜けていってください。ね、いや本当にね、はい、うん、あの意外とね本当にあのそう言われていくとへこんだりする時もありますよね、うん、はい、徐々に徐々にね。行き切ってしまったらもうね、はい、やっぱりでもあいつのこと僕応援してたんやとかっていう人がまた出てきたりするわけじゃない。不思議ですよね。本当です、ね、人ってそんなもんですよ。まあまあね、まあ本当に僕もどっちかって言ったらこ の37かなこのメイクアップの仕事ね、うん、10年親父っていうふうに言われるぐらいの雰囲気の頃からメイクしてね、よく変わりもんって言われましたわ、そういや。でも意外とそんなのでも気にせんとやってしまうとですよ、もう普通になってしまいましたからね、これがね、はい、うん、でもヒデさんがそのお仕事に就いたことによって幸せになった女性っていっぱいいるじゃないですか、うん、いっぱいいると思いますっていうことにしといてください。皆さんいっぱいいます。はいはいはい、ありがとうございます。そうですそうです、ね、あ、人生訓ですか。格言って、格言って、人生の格言っていうんですかね。はい、もう、うん、そうですね。やっぱり個性というのは輝かすために存在しているので、うん、もう自分がここに存在しているっていうことは、もう価値があるっていうことなんで、もうそれは知ってほしいと思いますね。うん、価値ない人間なんて絶対ないので、価値を知らないだけなの。ただ知らないだけ。知らないってことは使いこなせてないんですよ。ないものって思ってるから。そのさっきのパソコンの例えじゃないですけど、ここをクリックしたら、うん、あの行が変わるよとか、ここをクリックしたらカタカナに変わるよって、知らなかったら機能を使えないじゃないですか。使わないってことはないものと一緒じゃないですか。だから本当そうなんですよ。自分の中の機能、まあ機能ですよね。価値って機能でもあるんで、それを知らな、持ってないと思ってたら使えないじゃないですか。うん、確かにね。だからまずは何を持っているのか、どんな価値がこの中にいっぱい詰まっているのかっていうのをまず知らないとダメなんです。うん、だから確かにそうだね。はいはいはい、どうぞどうぞ。ああ、だから存在してるってことはそこに価値があるってことです。もうこれですかね、私の一番お伝えしたいことというか。さすが、いや本当に、いやこれはるみちゃんね、美容についてもちょっと話
ちょっとね一緒に話したら、はい、多分同じことを思ってもらうと思うんですけど、僕らこれメイク師やから、はい、そんな綺麗な瞳あんのにそれが自分の中で価値と思ってないとか、まあ、そうですね、そういうことですね。顔のパーツ一つ一つ見てもすごく魅力とか価値があるのに、はい、本人は気づいてないね、まあ、人絵やからとか、人絵がいいんやんね。例えばですよ、こうシミとかさ、そばかすかな、そばかすなんか昔もういやいやって言ってる、そういう人がモデルとして重宝がられる時代も来たりね、はいはい、あるじゃないですか。その価値っていうのは本当に自分でどう見つけるかっていうのは大事ですよね。そうですよね。もうその見つけて輝かせる人がヒデさんですよね、メイクの世界で。まあ僕はね、美容の方でね、そんな話をしてますけどね、はいはい、実践あるのみっていうのを書いてくれてますけど、あ、そうですね。もう本当に私自身はもう考えるよりももう行動っていう感じでやってきたので、もう失敗したらもうそれまたやり直せばいいわみたいな。そうですね、はい、もう真面目にもう本当にとにかくやるっていう。まあ確かに一緒にこう学んでる時でもそんな感じでしたもんね。ずっとこう先を行ってどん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 行動してましたもん。僕よりか先パッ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 てやってましたもんね。もう本当にバーンって当たってバーンってぶつかって倒れるみたいな。今、こちらに、あ、こっちです、はい、こっちですね、はい、はるみちゃん の公式サイトをですね、はい、今出させていただきましたんで、まだ、はい、これぐらいの時間ではなかなかね、はるみちゃんのことを知ってもらうのは難しいと思いますけども、まあ、一度公式サイトを見ていただいたらいろんなことをね、はい、書かれてますし、はい、で、まあ、特典というか、はい、LINE アットに登録していただくと、これが LINE アットの方ですね、はい、買いましたんで、はい、これですね。これ登録していただくと、もう簡単なワークテストみたいな、うん、動画がプレゼントしますので、ぜひまた本当に誰でも簡単にできるものなんですけどね、まず自分の中の隠れた才能を知る。それはワークみたいになってるんですか？ワーク。そうです。はい。動画で作ってありますので、動画を見ていただいて、動画止めながら、こう、なんか書き出したりして、ワークしてもらえば、簡単に見つかるような、そんなものをプレゼントさせていただきますので、ぜひ。これはせなあかんね、これ。もう登録するだけでそれしてくれる。はい、はい、プレゼントしますので。ぜひ皆さん聞きました。いや、僕もさっき一瞬やけども、ちょっと目から鱗で一瞬一つだけでもこう聞いただけでもめちゃくちゃ嬉しかったもんね。もうこれ10個も100個も出てきたらもう細胞の数ほどあると思ってますよ、私は。細胞の数ほどある。いや、本当に思ってます。はい、ありますよ。でもそんだけ褒められるっていうか、私に僕の才能とか僕の個性はこんなにたくさんあるんや、価値があるんやって、はいはい、知れば知るほどそれは嬉しいね。これ嬉しいですよね。恥ずかしいですけど嬉しいですよ ね。だって褒められる、こうやって褒められるだけでも僕もめちゃくちゃ嬉しいもん。嬉しいですよね。だからこれを学校教育に取り入れるべきなんだと思うんですよ、ね、もう本当に、ね、そうだから本当に影響力を持っている方に受けて、これを知っていただいて自分の持ち場でいろんな人にこう影響を与えていってほしいなって思ってるんです。なるほどね。そっかそっか。だからそういう影響力のある人の今コンサルをされながらいろいろと、はい、そうです、ね、うん、はい、その一人の方をするとその方のバックにいっぱいいらっしゃるじゃないですか、うんうん、影響を与えれる方たちが、はいはい、なのでもうヒデさんにももうどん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 輝いていただいて、ヒデさんの周りに素敵な女性いっぱいいらっしゃるんで、ほんまやね、うん、頑張るよ。はい、ありがとうございます。まあ、最後の最後ですけどもね、もうあと時間あれなので、はい、まあ、これ見ていただいてる方ね、ライブっていうかこれ、生で見ていただいた後にね、まあ、はい、後から見るアーカイブ機能ってやって、そこがずっとこう徐々にいつも上がっていくんですよ。で、はい、後から見ていただいてる方もね、たくさんこれからあると思うので、僕もあらほら僕も褒められて気に登ってください。私自身もそうなんで、もう大体みんなそうですよ、褒められ慣れてないっていうのがやっぱり日本人ちょっとあるんか分かりませんね、はいはい、照れくさかったりね。そうですね、ね、嘘じゃないですからね、本当のことしか言ってない、うんうん、本当のこと言ってるだけなので、はい、私もぜひやってみます。ぜひぜひやってみてください、はい、ありがとうございます。はい、キーですよ、はい、分かりました。ね、はい、いうことで本当に今日は楽しい楽しい、はい、まあなんかすごいためになるようなちょっとワーク
一瞬ちょっとワーク僕してもらったら、あれ皆さんやってもらったら全然ちゃうと思うんで、はいはいはい、ぜひ受けてもらいたいと思います。あの LINE アットね、はい、登録していただいて、はい、はいはい、ぜひ。わかりました。で、まあ、最後になりましたけども、もう一度ね、はい、あの皆さんに何かあのメッセージ、あの皆さんの魂の本質をまずご自身が知って、でそれ輝くことで必ず多くの人を幸せにできますので、もうみんなでそれを知り合いしながら、もうみんなで輝いていきたいなって思います。あ、もうぜひぜひ皆さん力貸してください。お願いします。こちらこそです。ありがとうございました。ありがとうございました。もうなんか全く話できないままにくんかなと思ったら、ものすっごい喋りの量でしたね。さすがはるみちゃんでございました。テンション上がっちゃうので、はい、ありがとうございました。本当にまさるさんもずっとこうコメントいただいてね、生き方と考え方を前向きに出直します。そのままで、はい、発揮していってください。頑張ってください、まさるさん。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、じゃあ、あのね、こういうことで時間も来ましたんで、はるみちゃんこれで、はい、なんか心あれですけども、ありがとうございました。本当にありがとうございます。素敵な笑顔でずっと、はい、素晴らしいメッセージたくさんありがとうございました。ありがとうございました。はい、それではまた、はい、はい、ありがとうございます。さよなら、ありがとうございます。